おはようございます、ナギです。今日は友達からのリクエスト来たので、鶴田浩二の傷だらけの人生いきます。いけるかいな。めちゃくちゃやな。古いやつだとお見えでしょうが、古いやつこそ新しいものを欲しまるもんでございます。どこに新しいものがございましょうか。生まれた土地は荒れ放題、今の世の中右も左も真っ暗闇じゃございませんか。何から何まで真っ暗闇よ、数字の取らぬことばかり、右を向いても左を見てもバカとアホの絡み合い、どこに男の夢がある。ついた惚れたと枝物ごっこがまかり取る世の中でございます。ついた惚れたはもともと心が決めるもん。こんなことを申し上げる私もやっぱり古い人間でございましょうかね。一つの心に重なる心、それが恋ならそれもよし、所詮この世は男と女、意地に裂かれる恋もある。夢に消される意地もある。なんだかんだと説教じみたことが申し上げましたが、そういう私も日陰育ちのひねくれ者、お天道様を背中を向けて歩くバカな人間でございます。まっぴらごめんとお手を振って歩きたいけど歩けない、いやだいやです、お天道様よ、いい加減育ちの泣きどころ、明るすぎますおいらには。傷だらけの人生、鶴田浩二さんでした。わし、ありがとう。また会いましょう。